6時です。バゲママの時間です。なんかこういいのかな、ほら毎日こういう動画出してね、しつけえやつだなとかね。まあでも毎日食べるのね、ね、6時ですよ。いや、まずね、今日はね、まあ例によってまだ卵焼きですね。ね、いろいろいっぱいやり方コメント来てますんで、ちょっとずつ試していきます。まずはね、今日はね、まあ甘玉は変わらないんですが、熟女も得意なんだって。この熟女作ってる動画を出すんだ。塩は入れませんね、今日は。これにね、またもう一回幸子さん言った通り日本酒入れますね。今日はね、焼き方に気をつけてみましょう。で、水を入れるのは卵の味を生かすためだそうです。で、汁を入れると卵の味が死んでしまうので、自分は入れませんという人もいたので、今日は酒と砂糖だな、いや、どうしようかな。今日はね、白だしも入れていつも通りの味付けにしましょう。酒と白だしね。で、今日は焼き方にね、ちょっとやっぱりね、そのなんか こうやって働いてる厨房の女子たちが言ったのが、火が強すぎるんじゃないかとか、油が少ないんじゃないかとか、まあそういうのあったので、今日はね、焼き方に注意してやってみましょうね。焼き方でね、油っこくって言ってたので、ちょっと多めにして、業務用なので火力強すぎるんでね、がここねあったので、今日はちょっと弱めにしてですね、結構油を送ってきました。で、これでね、熟女も喋ってたの、最初の穴が芯を作るつもりです。ぐちゃぐちゃになってもいいので芯を作るつもりでということなので、ね、すぐね、こうすぐ巻いてってね、芯つけますね。こうこう、こんなだめね、このくらいの芯でいいのがね。でね、この卵をこうの下にこう、こう長さく入れていけばいいんだと。ね。あ、なんか今日黄色いよ、卵はこれ。ね。で、ちょっといつもより日本酒多く入れたので、なんか感触がかなりふんわりしてますね。こう下にこう流すんだそうだ。
あ、なんかすごく今日香りいいな。なんで？これ、黄色い卵焼きだよ。これ、いつもと違いますね。これ、これ。楽しいね。よし。ああ、やっぱり焦げるのはこの業務用のこれ強いんだけどね。ね、みんないろんなね意見、嬉しいですね。ほら料理上手になるわ。ね、誰一人バカにしない。ちゃんとこうした方がいいよって教えてくれる。ね、誰一人バカにしないよ。ありがたいね。よっ、わいわいわいはわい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 、あれ残った卵を飛んでまたほら、わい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 ね、上見ねんでやってきゃ、あららら卵下さと落ちてまた、あららららら、しょうがね、今日はあらららと言ってるうちにもしかして卵焦げだ。お、焦げてない。わ、卵の辛さでまたおじでちょっとだけの音。今日卵2個半分だね。もううよいってけ、ここさぶら下げてるさフライパンさだって全部おじだもんだな。すごいね。いいよ、よし、今日黄色い卵だ、これこれこれ、黄色い卵これ。そっか、火加減だったのか。よしよし、はい、下さ、ゆかさん、卵飛んだ、卵な、飛ぶのはしょうがないけど、このあと掃除が大変なんだよな。これ卵だの、ほらちゃんとするかねば、ネバネバーになるからな。よし、ゆかの卵をつかねば本当にこれカピカピになるからな。よしよし、あ、オッケー、卵ね、一つの作品だから、これ黄色い卵だよ今日は。いいね、これをね、よし、ちゃんとこう乗せようね。今日の作品ですでね、これあれー、なんかおら久々に黄色い卵見たよ。そっか、火加減もあったのか。みんなの言うこと聞いてみるもんだな。ああな、ああ言うんだ。今日はこれあれあれあれ、美味しそうですね。幸子さんが味付けして保存してくれたブリ、ブリだがなんかね、ブリだね確かでね、味噌汁ね。昨日はまた野菜炒めね、あのジュキジュキにも持っていったんで、これ余ったやつね。いやー気分いいね、卵焼き、黄色い卵焼きで、まずね、くどいようだけど、これ黄色い卵焼きだよ。食べな、あれこれ中も黄色いよ、これこれこれ、いやーすごいな、ああ、うん、おいしい。
た。これさ、白だし入れない方がいいかもしれない。うん、すごい。まず今日は火加減に挑戦ということで、さちこさん、お魚いただきますね。うん、おいしい。ご飯チンしました。これご飯、これ七分漬きと白米を混ぜて保存しておきました。あれ、幸子さん、魚濃い味付けだ。おいしい、これはおいしい。2つ食えるわ。うん、ね、卵焼き塩入れてないのになんでしょっぱいんだろう。白だしのせいだな。うん、これ本当に酒っこ入れればいいだな。割りなるな。しつこいようだけど、これ長も黄色いよ。これこれ、よくさ、食べながら喋りながらするんだけど、おいしいと思うのになるよな。うん、あ、うん、魚おいしい。来週は東京から来るそうだ。あれだ、コロナやって収まってきたっけ。地元の人はまだ来ないね、あんまり。昨日も埼玉、横浜、友達、幼稚園からの友達いるんだけど、ずっと会ってねして、そいつの仕事やってるの店の前通れば、あれどう調べなって思うんだけど、ここ何年も会ってなかった、特にコロナになってから。でも今日あったりスーパーディーやってさ、どうしてらーってな。こういう幼稚園からずっと一緒だった友達ってな、2、3年、まあ近くさえでも合わさね、2、3年会わなくても会えばの、まるで昨日まで会ってたような雰囲気で、おおってななるもんだ。うん、いいもんだ。これでどっちが先に死んで葬式が来ても、おおってなんだろうな。もう死んだがってな、85がってな、そういう感じなんだべな、これがな。うん、最近ポツポツ仲間うち、まあ俺の64で死ぬってば、病気とかの多いんだけど、ぼちぼち死んでいく友達増えてきた。裏行ってた高校ってさ、意外と自殺しとるんだよな。
何人がいる同期でも、せっかく本体さ入ったのに、卒業してからちょっと頭動かしてくなって自殺したやつもいる。前なんかでいたんだけど、肉体ってこの、まあ、神様からの借り物だと、そこそこ魂が宿って生き出ると、ではその神様から借りたこの借り物さ、傷つけたり自分でこうダメにしたり、そういうことすると神様怒るんだそうだ。せっかく貸してるのになんで大事なんで、例えばあのあれだよ、健康に気をつけるとか、うん、そういうのってさ、の借りてるこの物体をさ大事にするっていうことになるんだよ。すごくいいんだそうだ。それをさ暴飲暴食したりのいろんなことで、この借りたものを自らこう痛めつけたり、そういうふうにするとせっかく貸した神様がおごるんだろう。けば死ねばいわゆる地獄というところが待ってるんだそうだ。地獄ってどういうとこかって、あのいろいろネットで見ればそれはそれは恐ろしいところらしい。地獄さ行くとさ、みんなさ恋だば死んだ方がマシだって思うんだって。すごいよね。なんでだか前はね、分け方も性もあるけど、健康先使うとかさ、そういうことすればなんか命ホイトみたいでさ、でなんか健康さつけで健康先をつけて物事やったり生活するっていうのはかっこ悪いことだと思った若い時はの。酒も食らってタバコもバンバン吸ってね、夜中まで遊んで、うん、好きなことやっての、バイク乗り回して、若い時はさそれがかっこいいことだと思ってたんだ。今でもかっこいいと思うよ、じじいになってからでもさ。まあ俺は酒やめちゃったけど、タバコは吸う、うん、また先こうの見てなと思うんだけどな。あ、俺はほら車で出かけたりバイク乗ったり出かけたり、店割ってからバイク乗りましたり、夜中ね、そういうのあるはんで、ある意味酒やめだきゃこういざという時の行動がの酒飲んでねえし、うん、いいなと思った。うん。あの友達もたまに酒飲むけど、やっぱり車だのバイク好きで、いつでもこう乗れるように、なんでめったに酒飲まなくなったってな。うん。なんで若い頃はさ、いろんなそういう体に悪いことが逆にかっこいいもんだと思ってた。ネットでそういうの、これは神様の借り物の物体、うん、それはそうやって
いじめたりするのは本当に貸した神様が失礼だと。なんかあれ見た時さ、なるほどなぁと思ったんだよね。うん。だから、なんだ、その、いろんなの読めばさ、とにかく、人さ迷惑かけないで、楽しく生きるんだ。自分の思うがままに楽しく生きて、で、人さは良くすると。そうすれば神様になれるんだと。まあ神様にはなれなくてもいいけど、まあいずれ仏様にはなるんだけど、神様になるなんて恐れ多いな。うん。なんであいだと病気もさ、ちゃんと生活してもなる人もいるけど、大体病気ってこうの糖尿病でもなんでもいいんだけど、そうなるような生活とか食事してるんだいな。うん、俺もやっぱりさ、心臓発作を起きたりさ、まあ心臓発作って食べ物気付けてもさ、こうストレスもすごくの。心臓の病気ってさ9割ストレスだってね。まあガンモンだと。ほとんど人ストレスが、うん、悪いみたい。でも、ほら、やっぱり、自分であのガン見つかった時はさ、いろいろこう、過去の生活振り返ってみるとさ、ああ、ガンになってくださいっていう、生活してたな、食事してたな、と思ってね、すごく反省した。まああれからだよね、俺は食事改善したのね。うん。あとはね、まだ、なんか、意外とね、こう、頑丈そうに見えてね、どっかこう、会いたいんで、うん。でもさ、最近と軽い心臓発作が起きるんだけど、薬飲んでるはんで大丈夫なんだけど、俺は心臓発作を起きる時ってさ、続くとさ、これからこういい兆しになってくる時だね、いつも。あのそれまで、まあ今もんだけど、こういうコロナで店の状態悪いし、毎日不安だじゃない。不安だはんで、まあ緊張もするべし、そういう時ってさ、俺の場合さ、あんまり心臓発作起きねえんだけど、ああ、いろんな悩み事とか解決しそうになってくると、少し安心してくるじゃない。そうすると、今までの蓄積されたストレスとかで、発作起きてくんだよね。まあ、ある意味さ、まあ、発作続いてる間でさ、いい兆しが出てくる。まあ、気をつけながらね、生活。今医者さんもいい薬くれてさ、この薬飲んでれば絶対発作大きく来ないから、死なないからって食べられてるはんで、あの心臓はさ丈夫やん。心臓さ行くさ、太い血管あるべ、あれがさ痙攣すんだ。ほんとさ、病名難しいんだよ。軽縮連狭心症って。なんか、気でも覚えるねえんだけど。いわゆる血管痙攣して、痙攣した時にこう、血管ねじれたりする。やっぱその時に酸素とか血液が心臓再開なくなるはんで、発作起きる。そういう、うちの家系ね、みんな
みんな心臓で死んだ。おふくろも、一昨年3年前に死んだおふくろも、何も心臓悪い話してなかったけど、ご遺体ば検査したっけ、心臓細工太い血管がほとんど硬化してた、硬化って白く硬くなって、まあお医者さんも見てきたと思う、これ遅かれ早かれ心臓発作を起こしてダメだったよってね、もう苦しんだ様子ないしってね、あれおふくろのお兄さんもお姉さんも心臓発作で死んだ、結局おふくろも死んで死んだ、だからこれは体型とか性格も完璧におふくろがだね、人死ぬんだから心臓発作かもしんないね、まあでも気付けないね、おふくろは気付けてたんで心臓島で行きだな、心臓島ザバード26年7年、27年で91だ、な、元気だばな、100歳でなればこう化け物みたいになるな、100歳になってもこうやって、まあその頃 YouTube あればな、こんですわーってね、早く寝る班で番組まんま4時にしますとかね寝るの6時半で私番組まんま4時にしますとかね、みんなと言うんだよね、本日は4時ですじゃあ番組まんまの時間じゃ、その時暇だはんで朝まんもやで、朝の3時とか起きんね、皆さんおはようございます、朝まんまの時間ですじゃあなんだねえな、妖怪みたいな格好しな、おそらくこういう髪このままだと思うよ、うちの家系あの死ぬまで髪の量すごいから、青森の妖怪と呼ばれる妖怪な、ごちそうさまでした。というわけでね、今日は黄色い卵焼きができたということで非常に気分がいいですね、まずそういうことで、そういうことでまだ明日バゲマンマ食えばだし、基本的にあのお店定休日とかお店に来ない時はバゲマンマ食べないのではないです。